この作品の作家の出店久夫と言います。私は写真を使って絵画をやるということで延々と、それも記憶の累積っていうものを目的として自分が作家を目指したとこからの写真カメラを持った視点で撮影したいろんな映像断片を集めてコラージュし続けるということを目的に制作しているものです。で今回の宝船展に出品するにあたって何を出そうかと思った時に2001年に作った「ウルトラビーム」という題名の作品をもう一度再使用しようとして今年2020年に制作し直しました。仕立て直したという形です。その周りにずっと今まで作ったもの、それから撮影されてプリントされたものを断片的に集めて一つのインスタレーションとして制作いたしました。これの前例が去年福井県立美術館でやりましたインスタレーションが非常に自分にとっても手応えがあったので、延長上にある第2作目をやろうとして制作しました。こういう作品です。ですからこれをもっともっと広げていきたいと思って参加させていただきました。偶然ですけども、この3月に入間市の D ラボギャラリーというところでも個展が決まっておりましたので、同じ内容のものを集合さすという展覧会をやっております。それの内容も今回の宝船展のものとほぼ同じですが、展示されている写真映像たちは全部違うものです。内容的には昨日写真ファイルしましたが、こういう細長い形、ギャラリーにあった空間にあった形になりました。ですから内容的には同じものです。同時にブックアートという意味でも部屋を分けて作品を展示しております。この作品を見ていただけますと分かりますように、箱のような本のようなタイプの箱がありまして、その中に断片集合図の中に使われている写真作品、それからフィギュアとか小石とかビーズとかいろんなものを入れてボックスアートを作っております。でこの作品見ていただくと分かりますように、これはここにも使われているやつです。それから上にも貼ってありますね。あそこにも貼ってあります。そして、今やってるものはこういう感じで、外から見ると本です。で開けると箱になっていて、こういうふうに中に仕掛けられるという、今17点展示しています。ここに15点並べて、入り口のところに畳んで2点置いてあります。ブックアートっていうネーミングにしてあります。ボックスアートなんですけども、本の中にあるような感じですので、ブックアートと言い切っております。もしもお時間あったら見てください。はい。次にこれは同時期に重なった D ラボギャラリーという入間のギャラリーでの作品のための展示物を集合させたものですけども、これを作るにあたってやはり買って作った大きなものの再加工して、これはここに載ってるものも入れて画面の中に再コラージュして入れて再式したものです。で、ここに映っているこの画像のもの、これはバルタン星人が映ってるんですけども、その作品はここに展示されております。ですからもう40年超えた画像を利用して現代を語るという、今この年になってコロナも発生し、世界的な規模の災害が起こっているんですけども、この時代に来てかって自分が生まれたところとこのものを切り結んで表現したいという思いで写真映像を断片集めて、やはり同じような題で集合断片図とか
題名は「記憶のつづれ折り」という形で作品を作り続けております。であと何年私が生存できるか分かりませんけども、最後まで、こういう作品で時代を語っていきたいと思っております。